は消すから大丈夫だよ。声は入れてないから、入れてないっていうか。ビールを一杯やりましょうよ。飲みたいよ。なんかね、いっぱいシールついてるの。うまっ。やっと形、下入ってねえ。最初に下入れんじゃねえのそれ。俺あれ違う。いいの文句ばっかりやなお主。だってさ、そう書いてあったんだもん。なんかガシャンやって立ち上げてからってどうのこうのって。よく買えんな。できたよ。網も鉄板も買ったんだ。食べてくるわ。できた。できた。撮ってんの今これ映像。もうずっと撮ってるけど、どうせ音消すからいい。ちゃんと映ってんの。消すからいい。見えるじゃん、ここ。見えてる見えてる。簡単にできっていう。そして全部研ぎ落とす。よくない？すぐ燃え尽きるの。だな。くるくるんくのが違うべ。これ上向いていくべ。上向いてくんだよ。くるくる腹みたいな。向いてる、下向いてる。木が生えてる。向いてるよ。ほんと弱くなると高さがさ、こっからここまでね高さがあるから、なんか火力が弱くなると網も鉄板もダメなの。この刻みなんこれはね、この刻みはね、あれなの。しまう時の収納用の刻みだから、高さが変えられるわけではない。これを突っ込むことできないの。ここに1台したら。いやー、できないんじゃない？これが足んないもん、ここまで。ここが足りない。焚き火を楽しむって感じだよね。料理を楽しむっていうのが。
いいじゃん。ほら。美味しそう。早いとこ焼いちゃうのと火力が落ちてきたから。やべえ。まあ。お、マジで？あなたが踊ってるのも全部反射して見えてるんで、そこ